もう完全で必ず勝ちたいと思ってます。こちらからは以上です。いよいよ戦いの火蓋が切れます。まもなくゴングとなります。さあ女子世界チャンピオンのエリカ・パリアス対金の田村、いよいよ運命のゴングです。ボックス、さあ始まった。まずは最初の2分間です。田村行く、軽くジャブをついてきますが、身長差13センチ、180センチの田村に対して167センチ、頭を下げています。まず序盤の入りどうでしょう。そうですね、いいですよ、はい、はい、前に来るんでね相手は、はい、そこ下がらずに打ち合ってるんですね。うまく首を振りながらパンチを出しています、はい、細かくパンチを振り左後に下がらない、下がらない、さあ角度に進みました。大橋さん入れ替えた、うまく入れ替えました。この辺りは田村うまい、ナイス。週3回渡辺ジムで腕を磨いています。センスは超一流だという話も聞いています。その田村、青いグローブ、エリカが来る。まだ最後の左のボディ、このボディを当ててくる。強いですね、ボディの連打です。まずは序盤は腹を狙ってきた。うまくただ顔面のガード引き、右が当たりました。やっぱり一発一発チャンピオン重いですか。いや重いですね、それいろんな角度から振ってくるんでね、はい、ストレートをもっともっと田村選手使った方がいいですよ。もう完全に観客は息を飲んでいます。残りは1分です。さあ1分、ジャブをつく、さあジャブをついていきたいという鬼塚さんの声。さあ首が当たった、首が曲がった、そしてボディだ、ボディだ、必要にボディを攻めてくる。壁になった、壁になった、耐えられるか。残り40秒、残り40秒、ブレイクスタート。ね、結構一発田村ストレート。さあ問題はスタミナですが、口が開いてきた田村、口が開いてきた。残り間もなく30、ボディでそっちを打ち上げていくエリカ、そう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 、エリカ・ファリアス、はい、これがチャンピオンのボディ。ジャブついて、そうやった、ついてた、田村が待つ。しっかりと相手を睨み据えている。この1ラウンドで決めるか。残り20、残り20秒です。軽くいなした世界チャンピオン、アルゼンチンのエリカ・ファリアス。残り15、残り15、田村1ラウンド持つか。口が完全に開いた、右、左、フラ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 、ボディボディ、田村顔面蒼白だ。1ラウンド持つか、持つか、持った。1ラウンド2分持った、耐えた、耐えた、1ラウンド2分間耐えました。いや倒れてないぞ。いや圧力がすごいですね。すごいですね。田村の方がでかいんですけど。そうですね、女子の圧力とは思えないですね。まあ、あのボディは鬼塚さんやっぱり効いてるんですか。効いてますね、はい、サイドボディ入れられてるんでね、ただそこで丸めらずに前に行く、うん、でも倒れてないですからね、はい、倒れてないですよ、まださあ改めて今田さん、はい、2ラウンドどんな戦いを見せてほしいですか。体はやっぱり田村君の方が大きいんで、はい、前へ前出てプレッシャーかけていったら相手もちょっとスタミナ上がってくるかなと思うんで、はい、とにかく体を使ってどんどん前に出てほしいですね。さあいよいよ第2ラウンドのゴングです。ボックス、さあ2ラウンド2分間、この2ラウンド2分間も立てるか、立ってしのぎ切れるか、うん、さあ来た、エリカ来た、エリカ来た、そこでパンチ、エリカ・ファリアス、世界のライト級チャンピオン、11戦無敗 7KO、 防衛戦は全て KO、 ライトキック、ボディフック、うまく体勢を入れ替えた。このクリンチから、このクリンチから、ボクシングスタイルはエリカ・ファリアスはボクサーファイター、とにかく前に出ていって左右のフックを振り回していきます。まずパンチを出したのは田村です。完全にこのラウンドも口が開いています。わずかにまだ30秒が経過したほど、まだまだ時間はあります。ストリートファイトに明け暮れて、そして現在はチャンピオンになったアルゼンチンのエリカ・ファリアス。アルゼンチンの女性大統領もこのエリカの熱狂的なサポーターです。当たった、これも当たった、一発一発を、試合再開です。残りは35、しのげるか。サイリカ・ファリアス来た、右左サイドフック、強烈なフックだ、強烈なフック、コーナーに詰まった、コーナーに詰まった、田村パンチを出せるか。田村ワンツー、田村ワンツー、右のストレート、右の
ストレートのエリカ・マリアス狙っています、狙っています。さあどうか、残りは10、残り10、後ろエリカ右当たって、グラついた、腰から崩れる、倒れた、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、ダウンだ、シックス、気持ちだけ、気持ちだけで立った、ナイス、ここで第2ラウンドが終わりました。タイム、よしよし、2度のダウンをしのぎ切りました。田村3ラウンド立てるのか。一方 KO 宣言が出たエリカ・フェリア・ファリアス、見事なパンチ。いや鬼塚さん、はい、女子といえどもですね、世界の頂点というのはこういった選手なんですね。そうですね、もうやっぱり攻撃力ありますね、はい。まあ、ちょっとここで田村選手は引かずに、はい、もう結構限界に来てるとは思いますけど、ここで勇気もう見せてほしいですね。ああいう風に倒しに来るパンチもらうっていうことはやっぱりないと思うんですよね、はい、で本当のパンチなんで田村君も初体験やと思うんですよ、こういうのは、はい、だからそこで前に行かないともう一挙に決められちゃうと思いますね、3ラウンドで。さあ片岡さん、最後に一声お願いします。いやもう本当あの倒れても立ち上がる姿すごいかっこいいんで、もう一度あの2分間のあと頑張ってください、うん、さああとはこの拍手に送り出されてファイナルラウンドの2分間をキリン田村は迎えます。世界チャンピオンのエリカ・ファリアスに対してここまで来ました、あと2分ボックス。さあ世界チャンピオンのエリカ・ファリアスに対してここまで来ました、あと2分ボックス。さあ泣いても笑ってもこのファイナルラウンド、あボディア、またボディから左右、エリカ・ファリアスの左振り回してきた、振り回してきた、立てるか立てるか、田村、お左首ごと持っていかれる、左のボディ、右のボディ、クリンチで逃げようとしますがクリンチさせない、エリカ・ファリアスが来た、最後連打、おおまだ力は残っている、ブレイクブレイク。ただチャンピオンもここまでやるとはね、鬼塚さん思ってないでしょう。そうですね、まあ、あとはここで手を出してほしいですね、田村選手、はい、さあ向かってきた、このボディは危険だ危険だ、脳に酸素がいかなくなるレバーブロー、さあ立ってられるか、立っていられるか、まもなく残りは1分となろうとしている、なんかそのボディを見たか、スタンディングダウンだ、スタンディングダウンです、スリー、何発のボディを今日浴びただろう、はい、キリンの田村、口が開いている、それでもファイティングポーズを取る、さあラスト1分、さあ右のボディ、ストップ、いやーここで止めた、チャンピオンエリカ・ファリアスナックアウト、よく戦った田村、そりゃ強えわ、強え、残り1分切ったところ、ただ5分間はリングに立っていました。いや鬼塚さん、これもよく戦いましたね。そうですね、やっぱりこの挑戦は、まあ、勇気のある挑戦だったと思うんでね、はい、うん、まあ、よく頑張ったと思いますよあとはチャンピオンの強さはどんなところでした。そうですね、やっぱもう圧力パワーすごいですね、はい、まあ本当によくボディ効いてたと思いますけど、よくここまで持ったなと、はい、正直あんなかっこいい背中あります、大きい背中、ね、いや田村よ、この対戦はチャンピオンのエリカ・ファリアスナックアウト勝利でした。